ほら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 、見えますか？うちのオオカマキリたち。これみんなオスね。オスはもう1ヶ月ぐらい部屋の中で飼ってます。昨日浮かしたやつ、今朝まだちょっと白く、我が家のオスたちは浮かして少し経つと室内に放している。ケースの中のオスたちは出たくてそわそわしているから、試しに4匹だけ部屋に放し、徐々に増やしていった。8匹のオスたちがこうして仲良く暮らしている。この子はね、今生臭病にかかっちゃった。ぺしゃんこでしょ。嘔吐物もすごい生臭いですね。茶色いやつ。これが臆病くん。ね、夜中はよく飛びますよ。餌を与える時はこのように集合させて与えても、食べ残しと糞を残して高いとこ登ってから飛び移るって感じで、思い思いの方面に拡散していく、ね。オスは8匹いますね。ここに1匹いました。こんな感じで室内カマキリだらけになってます。あまり動き回らないしね。うん、こうやって飼ってみるのもいいんじゃないですか。これまで見てきたオス同士の接触では怪我人が出ることはなかったのに、激しい衝突があったようだ。お前、うわぁ、喧嘩に負けたか。こう喧嘩に負けちゃったんだね、この子は。食べ物の通り道ってこうなってるんだね。見えますか？あんまり解剖とかやんないんだけどさ、これ体こうなってんだね。明け方かな、ついさっきって感じだね、これ。おい、ぐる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 、ただ回ってるね。大丈夫か？おい、視覚を失っているのか、人間の気配に反応せず、ただぐるぐるとその場を回っている。あー、ちょっと壊れたおもちゃみたいになっちゃったな。ここかな、この子かな、君か。昨夜の給仕で集合させた後、彼らはいつも通りに散らばっている。かな、成熟とともに行動範囲が広がるならば、彼らにとってこの限られた空間は相対的に狭くなっているとも言える。だったかな、ちょっと近づけすぎちゃったかな。昨日はちょっと近づけすぎちゃった、弱っている仲間を盾にする習性が幼虫時代から彼らには備わっているので、ひょっとするとこの子も何かの原因で弱り盾にされたのかもしれない。ああ、見る？ちょっと痛々しいけど、
こういう感じ。横から掴まれちゃったんだね。明け方だと思うよ、この感じだと。釜はもうね、死んじゃう準備してるね。腹部も見えますか？腹部ももう死んじゃう時の腹部だね。最後になんか一生懸命動いてるけどさ、これなんだろう。ほら、本能ですよこれ。交尾する時の、ほら、死んじゃうけど本能で交尾する時の、ほら、動きしてます。メスに食べられた時もこうやって本能で子孫を残そうとするんだね。ほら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 、見えますか？瀕死の重傷を負ったオスの腹は本能に導かれているのだろうか。交尾の際にメスの腹の先っちょをまさぐるかのような動きを始めた。ほらほら、見えますか？ほらほら、ちょっとたまたま中指なんだけどさ、ほら、こうやって体がかじられても、こうやってこうやって子孫を残そうとするんだね。中指をメスの腹部に見立てると、右から巻きつくオスの腹部の動きは交尾の動作をしている。今目の前で閉じていく命が必死に求めている姿に胸打たれた。喧嘩の理由探しよりも今しかできないことがあるじゃないか。ちょっとメスの背中に乗せてみよっか。メスの背中に乗せてみよっかね。これじゃかわいそうだからさ、ちょっと待って、メス連れてくる。連れてきた。この子ね、シールちゃん。この子はシールちゃん。初霊から足が一本もげちゃったシールちゃん。おそらく成熟してるし、ここがね、もう外れちゃってるから、体が割と不自由。だからね、この子でもね、今から交尾に応じてくれるかもしれない。時間がないから、乗せるよ。な、よしよし、わかったわかった。わかったわかった。こっちだ。シールちゃん、逃げるな逃げるな。あ、すごい。シールちゃん逃げた。頑張れ。カメ。こうして命が尽きる直前のオスカマキリの腹部が指に絡みつく本能に胸打たれ、シールちゃんを差し出し最後のチャンスを与えるに至った。俺の手じゃないんだよな、お前が。